こんにちは、黒田和義です。今日もご視聴ありがとうございます。今日はですね、アートブレーキのリックを3つやっていきたいと思いますね。アートブレーキの、質問があったんですけど、これどうなってるんですかっていうやつですね。ディサイディングオブユーでも使われてる一つのリックと、あとアートブレーキがイントロなんかでよく使う、リックと、あと最後に、ドラムソロでよく使ってるリックを、この、3つ、練習していきたいと思います。はい、ではですね、まず最初のやつは、これですね。このフレーズですね。よく聞くと思うんですが、これって、ブレーキは実際は右からのオルタネット。右から1,2,3,4 うというのが一つのフレーズ。何回かこれやったりします。ハイハットがずっと鳴ってるんで、しばらく休符にしてしまっても使えると思いますね。これはだからテンポ早くやるとこのフレーズは、ジャズの定番のシンコペーション着地なんですね。うったーた、うったーた、うったーた、うったーた。それを間を3連符で埋めてる。うったーた、うったーた、うったーた。っていう形ですね。よくやるのは左、右、右、左。3ストロークなので、高速化できるかな。もうタンタツタンタツタンタタンのイメージでできるので、非常に僕はこっちは使いやすいと思うんですけど、オルタネートの方がブレーキっぽい感じにはなりますね。圧力があるんで、という形で、ブレーキってコンピングもめちゃくちゃ多いんですね。これって自問自答って僕は説明してるんですけど、自分で問いかけて自分で答えちゃってるんで、他人が何も言わなくても成立するし、例えばダバダバダダダバダバダっていうのは相手のフレーズの合間を縫ってるけど、ダバダバダダバダバダダ、これだとちょうど間に入らないと変な感じがするけど、ダバダバダダダバダバダダバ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 ダ、どこに入れても何とでもなるフレーズとして、僕は非常に生徒さんには早めにこれ覚えましょうって言ってますね。どこに入れても大丈夫、どこに入れても相手のメロディーと絡んでても絡んでなくても、なんかうまくこうフレーズが長さがあるでしょ、問いかけと答えがあるんで、っていう風になってますっていう練習をしてみましょう。ということで第1個目ですね。2個目は、このフレーズを使ってこのフレーズですね。これも他でもまた他のビデオでも紹介したと思うんですけど、ドラムソロでいろいろやってて、ドラムソロ長くやるとこうカオスになるじゃないですか。で、頭どこかわかんないし、もうフォームがもう関係なくなった時に、でやると曲が始まる。これね、チルドレンオブザナイトのライブバージョンの時とかやってるんですけど、このフレーズでなんかこうバンって入るみたいな。で、僕ピアノのベリーグリーンさんの、アートブレーキクラスっていうのをアメリカのワークショップで受けたことがあって、その時にこの話をしてました。あとね、もう一個あって、あのバンドに入った時にってやるとピアノがダデーンパッパラーでもう始まるんですって。だからアロングケームベティはって弾くと、もうみんながパブロフの犬のようにバーンって入るみたいな。だからブレーキーバンドってやっぱりなんかそのパッて空気でみんなでこの決めが来たらこれ、この決めが来たらこれっていうのすごく多くて、でこういうのをお亡くなりになっちゃいましたけど、ロイ・ハーグロブバンドとかものすごく多いんですって。で、運野くんがね、ピアノの運野くんが名古屋ブルーノート来た時に入れてくれて、でいろいろお話ししたんですけど、やっぱりその
もうものすごく厳しくて、もう会話いっぱいいるんで、でも必ずキャッチができる。で、説明はないんです。この曲のここになるとこの決めを勝手にやるっていうのがもう決まってて、で、1回目外すのはいいけど、もう1回やったら2回目の2コラス目にはもうキャッチしてもらわんと困るみたいな。そういう感じの、だからまあ、ベニーグリーンもそう言ってました。だから最初知らなくて、入れなくて、あーとか言われるんですけど、まあ、初回は許されて、で、何、あれは何っていうバンドメンバーに聞くと、聞くと教えてくれる。でもバンドメンバーがこのバンドに入ったら、こうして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 っていうような丁寧なことはないって言ってましたね。非常に。だからマイルスバンドとか、ロイ・ハーグローブバンドとか、そういうバンドはもうみんな、これはこれで当たり前。このバンドに入りたいんだったら、こんなの勉強してて当たり前って感じらしいですね。はい。この2つのリックの後に、他にブレイキンの定番パターンは、これですね。僕が言ってる、ターム、最近タームに変えてて、これ、なんかね、ABA 形式って説明してるのに、ターム A ってやると、どっちが A か分かんなくなるので、アルファ、ベータにしました。アルファこれね。ベータが、これね、このベータのパターンを使ってるだけ。これね。これをやってるだけです。ブレーキはたまにやるのが、三つ割りもやってます。ゆっくりやると1、2、3というフレーズですね。このフレーズよく使うので、まあドラムソロの、リックとして覚えておくといいかな。まずそのやれば、最初のフレーズを使って、まあ、間適当に僕やりましたけど、ダダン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 ダダダンも出てきて、で最後タトンタトントントルタタトントンってやる風にやると、あ、テーマから頭のテーマに戻りますみたいな感じ。だからドラムソロが長いことあったら、この3つのリックをこう題材に3つ配置して、最後このやれば、まあ構成としては作りやすいですよね。こういうのを覚えておくとか、バンドメンバーにこれやったらテーマに戻ってみたいな。やっぱアトブレーキメッセンジャーズバンドぐらいでもやっぱりキャッチできない時がやっぱあるわけだから、そんなバンドメンバーでキャッチできないことはあるけど、こういうなんかこうアイデアがあるとバンド自体がまとまりやすくなるんじゃないかなっていうお話でございました。というわけで本日は以上になります。今日もご視聴ありがとうございました。今日も最後までご視聴ありがとうございました。今日の動画があなたにとって面白いなとかためになったなと思われる方は、いいねボタンを押してください。チャンネル登録の方もよろしくお願いします。私のメールマガジンがありますので、詳細の欄から URL がありますから、そちらで紹介ページの方でぜひメールマガジンのご検討ください。毎日僕からメールが届きます。ジャズドラムのこととか、ジャズの歴史のこととか、心理学のことについて毎日動画とその解説をお送りしますので、よろしくお願いします。3大特典もついておりますので、ぜひご検討ください。それでは今日は最後までご視聴ありがとうございました。黒田和義チャンネルでした。